日本北海道札幌市南区石山石山は北海道札幌市南区の地名。豊平川が東から北へと屈曲する辺りの右岸沿いに広がる。地域の名を冠した石山通が中央部を東西に走る。また石山地区の東側、マコマナイ川左岸沿いの一帯は石山東と呼ばれている。川と並行してマコマナイ通りが南北に走っている。古くは アイヌ語で、ウコ、シリネーと呼ばれていた。その後、地域を流れる穴の沢から名前をとって、穴の川尻や穴の川沿いなどの地区が作られた。1872年、親とい外国人アンチセルによって、札幌南市が発見され、開拓市の移行で採掘が始まった。1876年には、山花からの道路が開かれたことで採掘が、さらに進行する。 また同年には、山花屯田平村の追求地となり、通い策が行われるようになった。1891年の開拓市事業報告書には一帯を指して、石山と呼称した記録が見られる。1884年には、南石採掘とは別口での開墾が始まり、1890年には、水田も開かれた。1910年、札幌石材馬車鉄道が開通し、 後にその経路は石山通と呼ばれるようになる。1944年、アザ名改正によって地名が正式に石山となった。ありがとうございます。